ません、いきなり回しちゃって。昨日お疲れ様でした。5万人行きました。さすがです。じゃあ行きましょう、早速。めっちゃかわいい。こんなフレアスカート履かないんだけど、はい、でも持ってるんだから履かないといけない。あ、素敵。なんだっけ、なんていうんだっけ、これスクショタイムですか。スクショタイム、スクショタイム、はい。フレアだから、はい、まあまあちょっとあれだから、ちょっとごつめの昨日結構すごい喋ってた、はい、はい、今日何時に起きました。5時半。だから今日普通の日だから、平日だから、はい、朝普通に起きて娘を起こして早く起きなさいとか、ね、彼女もほらまあまあ遅くまで付き合ってくれたじゃない。そうですよね、なかなか起きなくて、私もなかなか起きなくて。おはようございます。ありがとうございます。あ、私ね、うまいスリッパ持ってるの。そう、ありがとう。あ、これか。ちょっと違うスリッパだった。違うスリッパだったけど、まあいいか。ノリノリティもいろいろと、はい、で、ノリの動きのあるロックにしたいなっていうのも。あ、スカートなんだ。今足がこの。なんかいい兄弟っていう感じでしょ。いや、すごい、なんか遺伝子持って生まれてきちゃった感じ。すごい。あ、ちょ、お嬢見せて。お嬢はね、かわいいね。何しても似合う顔。かわいいよね、娘。いや、あのね、似合う、おしゃれ顔だって。いや、おしゃれ顔、服が何でも似合う顔。よかった、じゃあ、喜ぶわ。もう素晴らしいな。あとでもうちょっとメイクの手が止まってしまうのでやってもいいです。メイクしましょうね。そうだった。しましょう。そうだったの。毎日ラジオ体操を私ね、1日2回してたの。そしたらね、もうすごい健康なの。そうよ。まだやってる？もうね、やめちゃいました。でもラジオ体操を真剣にやると汗かくしね。なんで知ってるの？やったことあるの？私も、舞台やってた時に、うん、準備運動みんなでラジオ体操やろうよって話になった。うん、ラジオ体操って思ってたんだけど、うんうん、第2までやるの。すごい。楽しいし笑うし、うん、そうで真剣にやって汗かくし、うん、他の準備運動もいらないか、これで十分だねみたいな。本当そうよね、うん、私朝の今日散歩行ってちゃう、だから、ね、気をつけないと痩せちゃうから、うんうん、ちゃんと食べなきゃ。わかる、うん、そういうなんか巡りがいいたち、うんうん、巡りが良くなるためにやってることってありますよ、うん、健康的な食事をとる、ちゃんとしたものを食べてれば巡りいいでしょ。サプリを一生懸命取ってもダメだよね。そうなの、結局足りないものを補ってもいいかもしれないけど、そうそうそう、でも私補わなくても多分大丈夫。そうなの、食べ物は大して健康的なものばっかり選んで食べてるわけではない。適当にいろんなものを食べてるだけ。あ、いやだって料理上手っていう評判しか聞かない。全然お料理上手じゃないよ。そう、私夜にだから聞いてたら、何でもパッパッパって作ってすごいよ。それはニョロもそうじゃん。ニョロもそう、パッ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 って作る。でもね、だからね、ニョロとね時々話すんだけど、うん、その昔々若い頃ね、うんうん、私たち何もできなかったよね。若い頃はいいよ別に。未だによく言う話は、うん、バレンタインとかか、うん、で、じゃあケーキでも作ろうよ。なぜ作ったことないんだよ、だからどうやって作っていいのか分かんないよね、うん、結局全然そのスポンジも膨らまないし、でしょうがないかな、なんかどんどん重ねればいいかみたいな。ね、怖いよ、怖いよ、本当よ。間にフルーツ入れて、で重ねればいいよみたいな。さっきなんかどんどんなんかもっちゃもちゃの変なことになっちゃったから、うん、じゃ全部ホイップクリームで、うん、あの塗りつぶしちゃうみたいな。中に収めちゃうんだ全部。とにかく白い山にして、うん、これじゃひどいねって言って、なんかさらにフルーツをボンボンこうやってなんかぐちゃぐちゃ盛り付けて、うん、ひどいやつを、うん、食べちゃえば分かんないから入れないちゃうもんね。でなんかもちろん美味しくもないわけじゃない、うん、ね、きっとね。そう、でもなんか楽しいからいいかみたいな。ちょっとお二方のね、あの性格がよく分かりますね。
そんなよね。そんなよね。そう。でもそんな私たちが子供ができるとやらなきゃいけないわけじゃん。で結果、うん、できるようになっちゃうみたいな。そう。こんな私でも。うん、子育てできちゃうんだねみたいな、うん、だからお母さんになっていく、うん、自然と ね、 ね、そうなの、それはびっくりする、ね、うん、お二人はいつから、うん、お会いしてるのは10、うん、お子さんがだから、そうだよね、うん、そうそう、ニョロに紹介してもらったの、うん、そうなの、ニョロって誰でも知ってるね。そう、ね、そうですね。すごいよね。ニコ、うん、のあのフレンドリーさとコミュニケーション能力のすごいよね。高さすごいよね。今日ってどういうメイクのイメージ？今日はもう本当にふわっとしたものを着て犬の散歩に行けるぐらいの気持ちのメイクにした。あれで犬の散歩行っていいの？行っていい。引きずって街中のゴミを拾うとは思うけど。そうだね。うん、うわー言ってね。そうそうそう。今日はなんかね、わしゃわしゃってしたのかな。でもなんかこう、さすがだなっていう、ちょっとこう、綺麗さはね、ないときもあるから、そんな気持ちの。いいですね。なんで髪伸ばすことにしたんですか？娘がちょっと伸ばしてよって言うから。もうずっと前から言われてて、うん、でもパツパツ切っちゃうから、うん、なんでまた伸ばすって言ったのに切っちゃうのずっと言われてて、うん、でとうとうちょっといろいろ仕事の都合もありつつ、うん、長い方がいいような役もこの先にあるから、うん、ちょっとじゃあ言われたように伸ばしてみようかなと思ってるだけ。ただ急にはこんなにさ伸びるわけではないから、うん、どこまで我慢できるかわかんないけど、うん、やっとこうやって結べてる。そんなに短かった？ボブだった。そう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 。あ、そうそう。で、着替えていただいて。はい、ありがとうございます。あらまあ、綺麗にしていただいてありがとうございます。ちょっと勢いある感じ。
なんかお疲れ様でした。お疲れ様でした。今日の衣装もすごい可愛かったですね。本当だね。なんか途中で曇っちゃったけどさ、ね、なんかお天気だったからなんかいいかなと思って夏だから、うんうん、なんかちょっといつもと違う感じがして。そうね、まあ、雑誌ならではのこういうファッション誌というか美容誌というかその女性誌ならではのなんかそういうだからこそできるようなファッションかな。今日はそのやっぱ美的さん美的グランさんだったので、うん、こう愛用品とか美容の話をされてたと思うんですけど、うん、YouTube 見てる方にもちょっと紹介してほしいなと。 YouTube 見てる方にはそうですね、今日はこのアベダのボディーローションいつもつけてる、最近気に入っていつもつけてるんだけど、これをちょっと紹介したりとかしていて、なんだろう、特にすごくいい匂いっていうわけでもないんだけど、でもラベンダーと、セージとかなんかその安らぎの匂いが入ってるやつらしいんだけれども、今気に入ってこれボディーローションつけてます。あと何点か紹介してるんだけど、それは美的さんのインタビューで答えてるので、ぜひそちらの方をご覧くださればと思います。美的グランの夏号に出てるので、あ、今私かまって大丈夫夏号なのでぜひ見てください。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。